バスン。おー、来たねー。はい、どうも、じゃあ、ケンジです。本日なんですけども、うん、岡山県に来てます。岡山県ですね。もうイベントが多少忙しかったんですよ。あ、そうなんだ。そう、でもずっとやっぱ人来ないよね。まあ難しいわね。ということでちょっと岡山を漁ろうかなと思いまして。なるほどね、うん、スニーカーって調べて、まあ、良さそうなとこを紹介しようっていった企画です。というわけでハイパーザワールド、うん、久しぶりにやります。今回紹介するお店なんですけど、じゃじゃん、こちら、リファイン。リファインさんですね。リファインってどういう意味なのね。リファインは、リっていうのは、うん、なんか戻すとかそういった意味があるので、多分リサイクルみたいな意味なんじゃないですかね。ああ、なるほどね。知らんすけど、まあ、昨日たまたま飲んでた人がここの社員さんっていうことで、そう、ね、紹介してほしいってことで、そうだ、ね、ちょっと厳しめに行こうかなと。でも正直岡山でブランド品があるのってここぐらいしかないんですよ。本当ないよね、マジで、うん、なのでここを見ていこうかなと思います。そうやね、行きましょう。Might bop and unlike me too. No roof on my top and my babe see through. Hating on the pen, don't stop, shit ain't gon' feed you. I've been all on my grind, so why I need you? Baby girl, love my bop and unlike me too. No roof on my top and my babe see through. Hating on the pen, don't stop, shit ain't gon' feed you. I've been all on my grind, so why I need you?Big flex, my swole up. Double cup and I'm pulled up. Niggas hating like hold up. あ、どうしたっすよ。いや、やっぱね、最近はね、ね、最近嬉しいからね。うん、エース。あ、どうもこんにちは。どうもどうも。この店のエースですか。一応エースしてます。エースですね。この方はもう高校生の時から僕のチャンネルを見ていただす。あ、そうなんだ。しかもまあこう見えて二十歳ですよ。そうそう、二十歳なんですよ。すごい身長高いしね。いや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 。というわけで今回はこちらのお店ちょっとお邪魔させていただくんですけども、はい、目玉商品とかあったら教えてほしいですね。目玉ですか。あとよくこのお店で売れてる商品とか。あ、気になるね。結構気になります。うん、だから一番売れてるっていうのはこちらになるんですけど、まあ、シュプリームだったりとか。この辺りが一番売れ動きがあるかなとは思います。シュプリームは結構、ね、いや、ボックスロゴもちゃんとあるね。はい、すごいね。昔ボックスロゴなんて全然なかったですからね。あ、安いぞ。でもあ、安いよ。65,000円。あ、安いじゃん。安い、意外と意外と安い。安いね。これ8万円とかだったらちょっと泣いてたかもしれない。8万とかだったらちょっとまあまあせやなみたいな。まあまあまあ。でもこれとかなんて本当に25,000円とかでしたよ今。これ 25,800円でもほぼ定価やん。安いっすね。うん、なかなかないんじゃない。黒いね、シュプリームなんだね、真ん中が。そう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 、ちょっと可愛いっすよね。うん、結構値段的にはリーズナブルな感じですね、見た感じ。なるほどね。これとか俺ちょっと欲しいんだよな。これ何？素材がね、素材っていうかその刺繍がね、はいはいはい、やっぱ変わってるのが好きなんですよね結構。おしゃれですね。これでも値段書いてないんで、もうこれただっすね。来たよ。これただ。刺繍だね。これただね。値段書いてないもの全部ただ。うん。はい。あ、出ました。これね、一時期原宿の制服でしたよ、もはや。みんな来た。みんな来てた。みんな来た。みんな来てたから逆に恥ずかしいみたいな。これは値段が書いてないので、これもただですね。だね、ただね。これ入り口いっぱいあるね。もう早いもん勝ちなんで。いいね。もう取りに来た方がいい。確かに。結構やっぱハイブランドは目立ちますね。これって本当にハイブランドなの？あ、タビじゃない。すごい、こんなおしゃれなタビあるんだね。これメイソンなんちゃらみたいな流行ってるんですよ。あ、そうなんだ。こんなんで売れるの、すごい ね。 ね、これおしゃれなんですかね。いや、ブランド力なんじゃない。確かにね、すごい。なんか芦沢たちのなんか音楽みたいな流れてるんだ。マッコイの。そう、マッコイだぞ。スニーカー結構ありますよ。いっぱいある。いっぱいありますよ、うん、高い。これ4ニッパ。これどうなんですか。まあ普通かな。中古なのかな。新品だったらまあちょい安ぐらい。ああ、そうなんだ。中古だったら普通ちょい高かな。ちょい高いぐらいね。基本的にでもスニーカーもそんなイカれた価格とかはしないんじゃないかな。これとか珍しいですね、あんま見ないですね。なんだろうね。35,800円、黒タグ付きで新品です。新品で、うん、なかなかないよね。アメリカでもないんじゃないの。アメリカでもなかなかないですね。スニーカーもわりかし買い取り頑張ってるみたいなこと言ってたんで、うん、結構期待できるところなんじゃないですかね。うん、見て、セキュリティだって。一番似合うじゃん。確かに、これ一番俺が似合うかもしれないね。似合うな。セキュリティ T シャツ。じゃあ次のブランドはそれだね。ハイブラがやっぱいっぱいある。いいね、うん、グッチとかありますよ。あ、いっぱいあるね。ノースフェイスとグッチのやつだ。これレア。わりかしレア。あ、そうなんだ。わりかしレアだけど結構数に回ったなってイメージですよ。これも値段書いてないんで、これもただですね。来
たね。大体ただですよ。値段書いてないアメリカ風だな。ね、聞いてくださいって感じですかね、うん、まあ値段書いてないってことは新しく入ってきたばっかの話で、ね、とりあえず商品載せなきゃみたいな、うん、これでもすごいね。ボディメイドだって、うわ高え、9万だこれ。高い ね結構高い。レディメイドめっちゃあるね。これどうなんですか、レディメイドって。レディメイドっていうのは、大阪の細川さんっていう方がやってらっしゃるブランドなんですよね。あ、そうなの、ね、うん、日本の方なんですか。日本の方ですね。いろいろなブランド他にも展開してるんですけども、レディメイドはまあそうですね、僕は買わないっすね。まあでも人気はあるんだ。人気はあります。日本人に大人気。こことかもレディメイドなんじゃないの。こういう配色多いっすよ、こっち系の。そうそうそう。へー、あ、多分レディメイドの、ほらこれレディメイドって書いてあるし。本当だ。レディメイドが一躍有名になったのがエルメスのバッグを、うん、バーキンあるじゃないですか。 あれを模倣したのを作ったんですよ。あ、そうなんだ。そしたらめっちゃ怒られた。セレブにはめちゃめちゃ流行ったんですよ。あ、えみたいな、高級なものをこんなボロっちいもので作るなんてすごいじゃんみたいな。流行ったんですけど見事に怒られた。おげんこだね。おげんこです、うん、もうここら辺もそういった色が強いようなブランドが多いので、うん、でもなんかここら辺は今どきな感じしますよね。トーンが暗くてね。でも俺たちだって着ないやん。着ない ね。あ、来た、足沢になれるぞ。足沢グッズやってる。足沢グッズをやってますよ。いいですね。どう、似合う。いないやんか、こういうやつ。歌舞伎町に。あのね、あれ正面見るといいんだけど、横向くとね、すごいのよ。この首の太さ、ね。俺、こんなやつがいたら嫌なんだけど。どうですか、本当に。やっぱ頭がちっちゃくなるとデカさが際立ちますよね。そうですね。これ歌舞伎町いたら嫌じゃない。嫌ですね、こうやってバッグでこうやって怒らせていたら。怖いですね、本当に。これもグッチとニューヨークヤンキーでね。でもニューエラじゃないんだね。そうなんだね。グッチ、ここら辺やっぱハイブランド大好きな人はいいんじゃないですか。いいですね、本当にね。俺もこのバッグはね、俺無理だわ。このバッグね、これさ、たんまにさ、いるよね、いるよね、見たことあるよ ね。どうでした、このバッグ。いや、俺はいらない。いらない。これだったら俺、手ぶらの方がいい。なるほど ね、うん、おお、全部剥いてあるやつ売ってますよ、これ。あ、でも意外と安い。アンブッシュとのコラボなんですけど、うん、中古ではあるけど25,800円。これ安い、まあ、安いんじゃない。だって定価だって2万ぐらいするでしょこれ。あ、そうなんだ。安いよね、プレネついてる、うん、それだったら安いね。だから中古は結構ゲロ安みたいな感じっすよね、うんうん、これだって5万っすよ。これももう定価ぐらい。これは超高い。あ、これは高い。何なんだそれ。これは高い。だから意外と試着できるとかもでかいかもね。いいね、広々として。本当におしゃれだよね。おしゃれ。リセールショップとか思えない。うん、これ何、これわかんない。いいな、ね、俺もこういうのね、ちょっと参考にして作る。作ろう。いいな、これ。フィアボゴットですね、こちら。高いんだよね、フィアボゴット。でも面白いよね、生地が。色変わってるしね。すごい色だね、これ。何色っていうの、これ。これは、玉虫色。すげえダセい言い方すると玉虫色。何歳かな。フィアボゴットもこれとかで多分10万ぐらいすると思うんですけど、8万2000円とかで売ってるんで、まあ、回りにくいものとかだったら結構安く売ってるかもね、うんうん、回転率のいいものって結構高くでもいいんだけど、こういう回転率悪そうなものとか結構安めで売ってるんで、うんうん、割かしいっぱいやって見に来るのありっすね。なるほどね。あ、来ましたよこれね。腐るほど見た。これいっぱいありましたね。ね、これクロムハーツですね、うん、これはやっぱエースでしょ、目玉。そうだね。オフホワイトとかもマジで見なくなったよね。あー、確かにね、汚くなったね。全然見ない。でも、ね、こういう絵画的なもんちょっといいっすよね。うん。でも4万円か。T シャツで4万円って出せんくね。はいな。出せる人はやっぱりファッション2の仕掛けてる人は偉いよね。こちらもスニーカーありますね、うん、結構微中古っすね。微中古。これが6万だったら安い、うん、ドン4万5000円。安いね。あ、もう意外と安い。あ、まあいらないですけど。サイズがね。そう、サイズがちょっとちっちゃいんで。 あ、これ再販されるんですよ。見つけちゃいました。これ再販されるんです。これ3万円です。3万円再販されるの。もうされたね。そうなんだ。今日再販されたんじゃない。キンキンのね。そうだ、2万いくらで売ってたんで、これ買うよりは新品の3万で買った方がいいかも、ね、でもちょっと前だとこれ結構高かったんですよ。なんか6万。そうそうそう、6万とかしてたんで。だんだん詳しくなってきたよね。やっぱアメリカで鍛えただけあります。そうなんだよね。祝典、これ10万円ですね。おお、これちょっと高い。お高、うん、これ結構ちょっと高いです。これも人気なんだ。これ人気かなって感じなんだね。まあまあまあ、一押しのもの聞くか。じゃあ聞きましょうね。じゃあエースの一押し。
これはもう入ってきたばっかりで、これはもう絶対買った方がいいですよといったもの一品だけ、一品だけですか？一品だけです。あ、究極の選択だね。ちょっと時間ください。いやもうパッとパッとっすか。僕はやっぱ納豆、やっぱりこの辺りじゃないですかね。やっぱりクロムハーツマッキーボーイ、サイズがこれが 2XL で、あなかなかないですよ、サイズ感のものなんで。 2XL はなかなかないですからね、本当に。あ、そんなにないんだ。逆にでかいのじゃないと売れねえっつってました。あ、そうなんだ。元々作りがちっちゃいので。これおいくら万円ですか？こちらの方が25万8000円。うわまあでも全然数ないんだよね。じゃあケンジさん、買いまーす。1000円。早いね。いいよ。あ、でもこれ見たことないよね。同じ絵柄だけどこれ見たことないね。うん、これは見たことないね。なんかね、うん、セックスはもう腐るほどいっぱいある ね、 ね。セックスだらけ、女に、ね。はい、というわけでね、リファイン岡山行ってきましたけども、まあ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 、東京のリセールショップよりは安いかな。比較的安い。だ、東京の価格だったらもう売れないと思う。さすがに難しいか。さすがにね、スニーカーとかもまあ安いんですけど、そのフェアブロッドとかアパレルのあんまり回らないやつが結構ドーンと下げてる感じする。なるほどね。そう、あ、そういったもん狙えば結構お得な買い物ができるんじゃないのかなって個人的には思いますけど、ね、東京からだいたいまあ岡山は3時間ぐらいか。うん、絶対地方の人は来た方がいいと思う。東京の人はわざわざ来るところではないとは思う。なるほどね。ただね、品揃えとかはね、本当に岡山の中で多分ナンバーワンぐらい。この広さないからね。ない。試着もできるし。まあ最高ですね。ゆっくりとお買い物もできるってわけで、こちらのお店ね、リファイン岡山、ぜひ行ってみてください。結構ね、買い取り頑張ってるらしいんですよ。買い取りが強いんだ。そう。ああ、そうなんだ。そう。だから持ち込んできてくれたりとかするとすごいありがたいらしいので、まあいらない在庫とかあったらね、ぜひねこちらに持ち寄って別のものを買ってみてくださいという感じで、今回の動画は終わりだと思います。この動画がいいなと思ったり参考になったと思ったらグッドボタン、チャンネル登録もよろしくお願いします。こんな感じで終わります。じゃあね、バイバイ。